もっと楽しく、もっと簡単な動画編集を実現させた次世代編集ソフト、フィモーラ9のチュートリアルへようこそ。フィモーラ9を使って動画編集に使える動画テクを一緒に学んでいきましょう。皆さんこんにちは。今回はフィモーラ9の最新機能、ビート検出についてご紹介します。ビート検出とは、ソフトを使って曲のビートを検出する機能のことです。このビート検出機能を使うと、動画やスライドショーにクリエイティブテイストを加えることができます。どんな曲にも必ずビートがあり、曲を聴きながら体を動かしてリズムを取ったりしますよね。動画編集でビートを追加するのは、リズムに合わせてクリップにテンポをつけるときなどです。クリップへのビート追加は必ずしも全ての視聴者向けとは限りませんが、動画の印象をガラッと変えることができるので、いろいろな曲で試してみましょう。早速スライドショーにビートを加えて動画のイメチェンをしてみましょう。まずお好みの音楽を選び、その音楽を右クリックしてビート検出を選択してください。ビート検出が音楽を自動で分析するのにしばらく時間がかかります。音楽のサムネイルの下に表示されているアイコンで進み具合をチェックしてください。分析が終了するとアイコンが音声波形の形に変わります。音楽をタイムトラックにドラッグ&ドロップすると、音楽上で検出されたビートが赤いマークで表示されます。音楽を再度右クリックしてビートオプションを選択します。ほとんどの音楽は4拍子で構成されていますので、デフォルトでもハイライト間隔は4ビートごとと表示されます。ハイライトされたビートのみをマークのチェックボックスを外すと、その他のビートが青色で表示されます。ハイライト指定はハイライト間隔とは異なるビートを検出します。ハイライト指定は間隔よりも低く設定してください。ここに同じ曲をビート検出した2つの音楽があります。下のトラックにある音楽はハイライト値が1ビートごとにオフセットされています。ハイライト間隔を4、ハイライト指定を0に設定します。ハイライトを参考にしながらタイムラインにスライドショーのための画像を配置します。次にビート検出機能を使って簡単にできるミュージックビデオの作り方をご紹介します。同じように最初に音楽を選んで右クリックし、ビート検出を起動します。ダウンロード中に右クリックでビートオプションを選んでください。ハイライト間隔を4、ハイライト指定を0に設定します。ハイライトされたビートのみをチェックのボックスがオンになっていることを確認し、OK を押してください。次に音楽をタイムラインにドラッグ&ドロップします。その後、動画クリップをタイムライン上のお好きな場所に配置してください。クリップを1ビートごとに空白を空けながら配置します。クリップが2種類しかない場合でも、短いビートを利用して動画を作ることができます。以上、ビート検出の使い方でした。フィモーラ動画編集では、使える動画テクを随時配信中。チャンネル登録も忘れないでね。